どうも、鉄チャンネルです。今回は、使ってた車載冷蔵庫より、少し大きく、1リットルの牛乳パックや、500ml のペットボトルが縦に入る、多機能型冷蔵庫のお話となります。
視聴ありがとうございます。チャンネル登録よろしくです。